いや、もういいよ。そこまででいいよ。トンネル戻りましょう。はい、じゃあ、まあ、とりあえず戻るか、うん、まあそっか、まあ、とりあえず散策路広げたのかな、それとももともとあったのかな、草ぼうぼうになってるけど。してない。うん、さっき何これ、歩行者通路、これじゃあ戻りましょう。帰りは縦動画で撮って終わりにしようかな。あれはなんだ、うん、あの石っぽいのはなんだ。あれかな、道標かな、県境の。アヒルの木とハチドコーヒー、昼の地と明け王子、うん、それ小峰パー、小峰パー、あ、わかった、心霊マニアさんが見えた棒人間、これだ。ミラーの隣にある石垣の影だ、これ、この左側。はい、じゃあ戻りましょう。縦動画にするよ。うん。まあ入り口まで行くか。うん？あの黒っぽい棒みたいなやつ。で、うちはあの女の子がスカート履いてる黒い影をこの辺で見たの。何だったんだろうあれ。ほっとこ。こいつだ。夜中はさすがにね、ダメだと思う、ここ。こんな風にゴミを置いていくんだったら来ないでほしい。だってここ変わったトンネルでよ、面白いじゃん。ゴミ空き缶捨てないでって感覚入ったら。はい。さっきのとこで？ん？ここから行ける階段。そんなのあんの？どこにあんだ？もう一個の方かな。まあいいや、はい。はい、縦動画、まあ、とりあえず縦動画だから適当に喋ってて、この辺早送りしちゃうから。ここ響くからね。じゃあ検証してみて。何を？なんか怒ってる？
供え物置いてる誰か。あ、なんかお供え物置いてんな。なんか封切ってないもんが置いてある。落書きで禁止。でもね、ここじゃねえんだよな、お供え物も。うちが前見た、もうこの辺から真っ暗なんですけど。ライト、ライト、ライト、はいはい、もう真っ暗ですよ。ほら、これあの黒い棒、あれあれ、あ、うん、あれ棒人間ね。これ封切ってないのはお供え物だな、多分な。多分な。多分な。本当だ、この辺響かないね。はい、はい、以上、旧コミレトンネルでした。はい、お疲れ様でした。